こんにちは、ライムです。はい、ということで今回は無課金プレイ5日目ということになります。で、昨日の戦闘力は21万までいって、まあ効率のいいね育成方法等を紹介しましたが、今回5日目、まあ何の動画やろうかなと思ったんですけど、戦闘力がだいぶ伸びにくくなったんで、まあ今までとはちょっと違った攻略動画というか、まあ攻略にもならない攻略なんだけど、今公式のキャンペーンとして11月の10日水曜日までにメインストーリーの10章をすべて、中級だね、中級、初級、中級をすべてクリアすると、まあ石がもらえるっていうキャンペーンをやってるんですよ。で、先ほどね、僕がなんとか10章の中級、ギリ勝てたので動画で実際にちょっとやってみようかなと思います。ミッションとかは関係ないからね、とにかく、まあ、勝ちさえすれば石がもらえるので、ぜひ皆さんね、まああと2日あるんで、10章クリア、中級までのクリアをちょっと一緒に目指していきましょう。はい、ということで実際にちょっとやってみようかな。まあこれ、まあもうミッションボロボロなのは見てお分かりの通りなんですけど、初級中級とまあシンシアが強いっていうのはマジでなんか推奨戦闘力と合ってないよね。もうちょっとこれ推奨戦闘力高めだろっていう感じがしてて、シンシアの攻撃がすごい厄介なんだよね、この子ね。HP が減ってくると状態異常付与とかね、そういった行動をやってくるんで、これ一番下のやつ、敵全体にターン 50% の確率で気絶、さらに毒っていう状態、まあこれがだから後半何もせずにね、味方がバタバタ死んでくっていう状況にもなったりするし、であと硬い、とにかくなんかビジェネみたいなのくっついてるんだよね、これ。自身の HP 上限で 10% 回復とかね、あとガード率アップ 90% アップとか、やばいよね強攻撃が痛い上にそのガード率も高いっていう脅威の性能を持ってるんで、まあできることなら、まあ、弱点つける、まあ、属性で組んだ方がいいよねっていうところなんですよ。ただね、繰り返すようですけど、僕はあくまでその無課金でしかないので、理想のパーティーなんか当然組めないので、弱点つけるやつが誰もいない誰もいないし、さらに言うならこのねミリムのカゴね、カゴを見ていただけるとわかるんですよ。バトル開始時、味方全体の水属性と空属性の攻撃 8% アップっていう効果なんですけど、僕のパーティーでいないんだよね。まあソエとかいる、水属性はいるんだけど、弱点取られちゃうのよ、逆にシンシアに逆に弱点取られてしまって、まあ戦いにならないので、ソエを外してベレッタにつけて、まあたまたまね出てくれたガゼルを代わりに入れてっていう感じにしてますけど、まあだから結構これは逆境感強いよね。加護、これ無意味だからね、無意味の加護装備してて、かつ、まあ、弱点属性一切なしなんだけど、一応まあ戦闘力一応21万6900ぐらいあればなんとかギリ勝てるよっていうところで、まあぜひね皆さん推奨戦闘力の参考にしていただきたいなっていう感じでちょっとやってみようかなと思います。はい、で一応キャラの育成状態としては才能解放がもう4段階までだいたいほぼ済んでるような感じには一応なってます。これはねメインキャラもサブキャラも同じなんで、だいたい4段階目くらいまで解放は済んでるっていう感じ。ただもちろん配布のねシュナだったりベニマルについてはちょっと5段階も進んでいたりはするんですけど、まあ、この辺に関してはまあ完全無課金キャラ、プレゼントされるキャラなんで、普通にイベントの周回等してれば全然誰でもね育てられるキャラなんで、この辺は問題ないかなと思います。はい、でまあそうだね、とりあえずやってみようか、こんな感じで。はい、ということでやっていきましょう。ギリ勝てればいいかなって感じだよね。お、いきなりいい感じの引きだな。出番か。気だらい
一番最初のターンだけあのガードアップしてないんで、最初のターンだけは一番火力出しやすい状況なんだよね。一応スキル確認すると、加護奥義技能加護っていうことだね。加護奥義技能加護、奥義勝てずりーガードずりーガードずりーわ。反撃もずるいね。こんだけ強かったら反撃もなしにしてほしいんだけど。ここは技能だな。技能なんだけど、スキルはまだ温存だな。まだ温存して、まあ奥義ゲージがもうそろそろディアブロとか溜まるんで、この隙に殴っていく感じでいきたいね。よしよしよし、敵の奥義の発動準備も整ったけど、こちらも奥義の準備整ったんだよな。こちらも奥義の準備整ったんですよ。ここでベレッタとトレイニーさんを入れ替えて、でディアブロでディアブロトレイニーさんを使ってきます。まあこうかな。終わりの時です。固定ズビ。あとはお任せ。35% 削れたかな、これで。よし、これでガード率アップ、これでかいね。であとカゴのダメージがちょっとアップするっていう効果になってますかね。剣さばきの披露中、甘いだらけだ、この程度か。よしよしよし、バゼルの奥義が溜まってる。しかし HP がやばいんだな。 HP がやばい。よし、行け、ガゼル行け、奥義発動。知りも残るまい。この人のちゃんと、ま、見たこと、まじまじと見たことないな。貴様の力そんなものか。あれ、でもでもディアブロの奥義より弱い気がする。ディアブロバフ乗ってたからかな。はい、ここはカゴかな。カゴ貯めてミリム頼りで行きたいかな。出番か。この程度か。そうする、状態異常来るね。ほら来た、ここだね。状態異常40敗以下かな、この感じだと。ガード率アップ。ただもうこれガゼル死ぬね。ガゼル死ぬけど、まあここはもうそのまま突っ張りましょう。成敗してきますね。各所も終わりにします。ガゼル毒とか気絶やだ。あ、死んだ、普通に死んだわ。シンプル死亡した。敵の奥義の準備が整いました。さて、でここで火力最新率で、ここでベニマルさんとトレーニーさん連打っていう感じでいきましょう。よし、オッケーオッケー、ごコンボ。あれ、トレーニーさんと、あ、まあ 1.5 倍だからね。ディアブロがここで死ぬ。
あの残り3人3人だね。ベレッタはもう手負いだからね。あーこれやばい。おお、ギリ耐えたギリ耐えたギリ耐えた。もうここで決着だな。ここで決着つけに行かないとならない。ここで決着でしょ。カゴ奥義でしょ。カゴ奥義、カゴがない。カゴねえのか。これ防御ダウンか。防御あこれだ。防御ダウンして回心率アップでしょ。まあここで決めに行こう。ここで決めに行こうか。多分これで倒せんじゃない。どうです、甘い。さあ決めろベニマル。閻魔明神山、今の俺には一目の隙もない。これで決まなかったらダサいぞ。これで決めてくれ。おお、かっこいい。決まった決まった。守られましたね。まあミッション何も達成してないけどいや無理っしょこれ。これ無理だよ。これ無理だろういや現状だとね。もうちょっと鍛えないとって感じ。はい、ということで、まあ、こんな感じ、まあ、こんなグダグダなパーティー、グダグダな立ち回りでも一応勝てるということなのでね、まあ、あと2日皆さんあるんで、まあ、一緒に頑張って今いきましょう。一緒にっていうか、うん、こんな感じで頑張っていきましょう。で、昨日までの一応話の流れとしてね、あの戦闘力これぐらい上がりました、どういう風に上げていったら上がりましたっていう話を一応昨日していくと、ねこんな感じで戦闘力昨日が21万で今日は22万まで上がりました。ガゼルとソウエイの位置を配置をね変えるだけで、まあ、ソウエイの方が強いんで、まあ、こんな風にしてあげると戦闘力22万まで一応いけます。無課金5日目ということですが、まあ先ほどもねバトルで超ギリギリっていう感じでしたが、で今日、4日目から今日にかけてやったことといえば、もうイベント周回してベニマルの強化だね。ベニマルの強化して、であと本当にまだ育ってなかった、装備をね最終調整、もうすべてのキャラ一応レベル30の星3までしてという感じだね。今日はだからあのスタミナの関係で正当戦が全くできなかったんだけど、まあねなんとかキャンペーンもクリア達成できたんで、明日からちょっと正当戦やって、属性武器とかもちょっと作ってみようかなって思います。属性武器とか持ってれば多分中級のねさっきの10章もう結構楽なんじゃないかなっていう気がする。まあそもそも弱点つけないけどなんで皆さんもねなるべくならシンシアの弱点つけるような、まあ、編成でいくともっと楽なんじゃないかなって思います。はい、といったところで今回動画ここまでで終わりたいと思います。参考になった面白かったぜって方はぜひチャンネル登録、そしてメンバーシップ登録等もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。